はい、ということで今週も始まりました人生1周目の寄り道ラジオ。どうもケイです。マジシャンに憧れテーブルクロスをしてみるも案の定全て割ってしまうヒロです。なんでやってみてんいつやってんお前それマジで上に積んだやつ全部割れた。あと最近マジシャンテーブルクロスやってるのあんま見やんて。いややるやろ、見てんお前。やるやろお前。マジシャンはテーブルクロスしか取り柄がないねん。テーブルクロスはあれなんか凄技の部類やろ。ほんでなんか種も仕掛けもとかいう感じちゃうやろあれ。なんでだみたいなのじゃないやんあれ。おおすげえやんかだって。なんでいやなんでそんなことができるの。すごい。俺もやってみようの。いやそのやってみようでそのやり方分かってる時点でそのマジックではないのよ。いやそうか。やり方分かってたらマジックじゃないの。あれ気合いやっていうことはもう分かってんねんから全員。いや気合よお前。テクニックを奪うな。テーブルクロスから。テーブルクロスはなもう引き切ることが大事ですよ。プロの方がおる。プロや。恐縮ですがテーブルクロッサーの資格持ってるから。うわ、その資格ダッサ。絶対取らんとこ。お前が憧れた先におるのはテーブルクロッサーや。名前がダサいもんな。テーブルクロッサーが。テーブルクロッサーよ。いわゆるね。これさ、うんこれ話すネタないからさ、テーブルクロッサーどこまで引きずる？テーブルクロッサーだから引き切ることが大事やから。クロッサー的にはじゃあ行これけ。行くよここまで。もう行くとこまで行くよ。一度クロッサーがねそのテーブルクロスを持ったからにはテーブルクロスそんな長ないやろ。お前中国のテーブルかお前。回らんお前それ。左右均等に引っ張らなグルンならんそれ。中国のテーブルは自分が持ってかれるでお前。自分が持っていかれるから、その回るところを噛んだりしてな布がグッグッってなるから。まあでもお前は持ってかれることないからさすがに。ないだテーブルクロッサーやかプロやもんな。ら。プロやからごめんやけど。何のプライドやねん。うるさい。おかんみたいなツッコミやめてよ。今日の本題は今日の本題はです何ね、人生何のために生きているかわからないっていう話をしたいおな。ほんまほんまテーブルクロッサーからの思ったんですよね。多分テーブルクロッサーに言ってあげた方がいい。重すぎる。その先日そのテーブルクロッサーとして招待をいただきまして、大事な回でテーブルクロスをしたんですね。そこで失敗しまして思ったんですよ。あら、僕は日々鍛錬を積み一回一回のテーブルクロスに一生懸命向き合って結局この大事なところで失敗したわけですよ。何のために生きてんねや俺はと悲しい人間、それ普通に萎えてるだけやんけこいつ。じゃなくて最近でもお前何のために生きてんの？この話題のまま行くのむ行つ。く。これ俺喋れるね。俺が何のために生きてるか、俺が何のために生きてるか、まあなんかおもろいことあればいいんじゃないの。あれ毎日ガチャ引いてるみたいな感じなんや。でもそれで言うと先日っていうか昨日まで韓国行ってましたよ僕。はいはいならしいですね。そう韓国楽しかったね。ちょっと待って絶対韓国の話先やん。じゃあテーブルクロッサーの話に戻るけど。テーブルクロッサーの韓国とつながってる。お前韓国のテーブルクロッサーに憧れたんお前。韓国いやテーブルクロッサーよかったよマジで。やっぱ本場は違うね。あとテーブルクロッサーって何？お前が言うなよ。なんでお前が言うね。韓国にテーブルクロッサーおるんや。いややっぱ本場やからさ。テーブルクロッサーの本場は韓国なん。そうすごい動きすんねんやっぱり。なんで一回中国よくさお茶入れる時もさなんかめっちゃ長いさ、注ぎ口から入れたりするやんか。
まあ、あれは中国か。まあなんかその辺ちょっとややこいよちょっとごめん。あんまり分かってない。なすごい大道芸みたいな中国のイメージもちょっとあるもんな、なんか。でも、チマチョゴリは見てきたよ。本あ、物。テーブルクロッサーは一回終わってチマチョゴリに移る今から。テーブルクロッサーって何言うてんのお前。テーブルクロッサーは誰やねん、お前。出てこい一回、ほんま。出てこれるもんなら。出てこれるもんならな。ほんま誰もにおるなら。傷つけないお笑いはこういうことなんじゃないだから。ずっと架空の話をし続けるってい架空のう。やつをいじり続けるっていうのと、それはさ、それやん正解お前。世界平和が訪れるんじゃないそれで。そうよ。だからこの後は何お前チマチョゴラーの話をしたいの？いや、チマチョゴリで止まれよ。チマチョゴラ ER ーつけんな。テーブルクロスさんの次はお前プロチマチチョゴラマチョゴー。リに ER つけてお前ハングルと英語やからわけわからんねん。ハングルで言うとこの ER がわからんかった俺。チマチョゴリ来たりはしやんかった。さすがにマジで見ただけ、売ってるところとかを。それはもう普通に街中にあるもんな。売ってる店っていうのがもうなんかちょいちょい出てくる。でも、ちょっとな、外れたところまで行かんと、そう、街中ではあんまりかも。日本で着物見つけんのとどっちがむずい？街中で。でも俺ずっと観光地におったから、うん。その感覚で言うと、着物の方が簡単。観チマチョゴリ見つけた時は嬉しかった。お、チマチョゴリある本物やと思って。意外と観光地にないんやな。じゃあ観光地やからこそ逆にその出してくんのかと思ったけど。確かに。チマチョ日ゴラ本は着物が有名やけど、韓国、チマチョゴリ着てみましょうみたいなあんま聞かんな、そういえば。あ、そうなんや。意外とそう。美味しいもんいっぱい食べてきた。いや一番ええがな。いやでも聞いて。美味しいものいっぱい食べて、うん。幸せになった後、うん。カジノ行って、うん。1.4 万円分分けてきた。食え食えお前1.4万円分。1.4 万円負けた後、その隣で友達が8000円買ってて、そいつ機嫌良くて、ちょっといいサムギョプサルの店、一人5000円分くらいのサムギョプサルの店行って、今も見てって言ったのは一旦長い。一旦ちょっとそれよりもいや、それハングル、ハングル。いや、ハングルお前ずるいぞ。俺が知らんからってお前。ハングルやからちょっと待って。ハングル待って、ほんまに。ごめんごめん急にハングル来たんやな。すごいなこいつ。やっぱちょっと、いや本場行ってきたから、ちょっと。何がいいって出ちゃそうのわそういう 1.4 万負けと8000円勝ちでそのトータルギリ赤字っていうのがいいよな。なんか友達もその気前よくなってるもののいや、でも、1.4 万円負けから見たら、8000円勝ちは神様みたいな、輝いて見えた。びっくりした。才能あったな。だってあいつニッコニコやったもん。カジノは何やったの？なんか、クーポンみたいなのがあって、うん。それ使ったらなんか何千円分みたいなのもらえてん。はいはいはい。でそれで、スロット限定のやつと、あと、何やったっけ、バカラ限定のチケットがあったから、スロットやって、で、バカラやって、で、あと、何やったっけ、ルーレットはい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 もやって、あれねちょっと楽しんできましたね。でそのいい感じに分散して負けたんお前は？それともその勝ったり負けたりで結果 1.4 万負けに落ち着いた？いや、バカラ5回やって 1.4 万負けた。バカラ5回で 1.4 万負けた。バカラが悪いんやじゃあ。バカラすごい、あれめっちゃ進むスピード速くてさ、うん10秒に1回とか、もう勝敗が決まんのよ。うんうんうんそのスピードでさ、最すごい低掛け金タイパよくいったんや3000円とかやから、うん。すごかったね。ポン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 。最短で負けたんやじゃあお前は。そうそうです。その隣で友達は最短で勝ってた。すげえ。5回、勝負しようって言って、
うん5回やって、どっちの方が勝ち多いかちょっと見ようぜっつって。うんうんで、そいつが先にやってんけど、うん5回やって、うん4回勝ってて、そいつが。天才やん。そう、天才。で、しかもすごい最低掛け金3000円やのに、うん最初の2回間違えて5000円かけておうて、それが全回収。最強やん。だからその時点で1万円買ってて、で、残り2回も3000円かけて6000円買ってるから、もう 1.6 買ってたのよ。すげえ。まあでもその後ちょっとね、気分良くなっちゃってちょっとやって、うんあかんもうやめよっつってあ賢いやん。手堅く。 8000円になって、俺は 5回やって4回負けたよ。でもよく 1.4 万の負けでとどまれたな。もうちょっとやりたくなりそうやけど。いや、そうやりたくなるね、あれは。お前じゃあ勝てずに帰ってきたってこと？あ、そう、勝てずに帰ってきた。お前日本男児のお前プライドというものはないのかお前。異国の地でお前お前なんか銭を、失いやめろやめろ、お前最近ちょっと世界情勢悪いからやめとけ、あんまり。これ危ないの。お前危ないぞ、お前。危ないか。バカラとテーブルクロスターが一番危ない。すべての諸悪の根源をなテーブルクロッサーがそう、テいろんなーブルクロス騒動の中心に絶対おるからなテーブルクロッサー絶が。対におる。だってあいつがテーブルクロスで傾いた、うんコップの方向にある国が負けるもんな。テーブルクロッサーめっちゃコップ倒してるやんさっきから。全然うまくいってへんやん。い成功して。や韓国いいなぁ。君も海外行こうよ。海外行きたいね。お前は韓国はなんで行ったんやそもそも。韓あそ国うカジノ目当てで行ったん？いや、もともと、そのベネツィアに行きたいってずっと思ってて、俺は。うんうんわかるよ。ベネツィアに行きたいなと思ってちょっと調べたら、スーツケースがダメらしくて、えそうなんで？そう、街の景観を守るために、あと、スー雰ツケース囲気とか音とか、ダサいんや。そう、地面削ったりとか、まあまあ確かにそれはあるかも。で、ゴロゴロ音するのが、街的にダメ。じゃあお前ミサエとかも行かれへんってこと？ゴロゴロ鳴る音あかんねやったら。どういうことミサイはゴロゴロなる。しんちゃんを送り届けてからずっとゴロゴロしてるミサエはベネツィア行かれへんってこと？あれ、なってるのゴロゴロしてるじゃなくて。ゴロゴロって書いてるもんだって漫画見たら。ゴロゴロって。あんまクレヨンしんちゃん漫画で読むことないやろ、お前どのタイミングで読んでん原作にも程があるやん。それ昔のさ、クレヨンしんちゃん放送開始当初ぐらいのやつを見てたらもうそれで解雇なのよ。攻めたしんちゃんの時代ね。もう今では放送禁止用語は。げんこつとかも今あかんからね。昔のしんちゃんパッて見たらしんちゃんの頭に5個ぐらいげんこつ出来上がってる時あるもん。単行部が。単行部やろ出来上がってんの、お前。げんこつげんこつ生えてへんわ。わかりまんがな、兄さん。げんこつすいませんわかりまんがな。あいや、それは俺が悪いから、ちょっとボケを拾わなあかんのかなと思って頑張っちゃった今。こちらは真面目に喋ってまんねん。話の腰を俺でないわ。絶対にこれを拾えよ。絶対に。普通にすいませんちゃうぞ。で、話をまとめると、お前は 1.4 万負けたんや。俺そこでまとめるなよ、お前。海外行こうねっちゅう話や。ごめん、まとめすぎた。まとめすぎることはさすがにまとめすぎたか、今のは。すごい。まとめすぎたって何？ベネツィアを諦めたのはまあいいとして、そっから韓国はだいぶ寄ってきたやん、でも。そう、だから、ベネツィアがちょっと難易度高すぎて、ちょっと待てよと。うん。行きたいとこ行くのはいいけど、うん。段階は確実に踏んでいくべきやと。失敗は絶対にどこ行ってもあるから、うん。まず近いとこ行って、まあ確かに慣れがね、海外旅行慣れが。近い失敗をしようっていう。うん。が 1.4 万。まあ、それは別にさ、まあ、お金は働けば返ってくるからいいんだけど。かっこいいな、お前。まあ、僕トイカメラを持ってまして、うん。マジで親指サイズぐらいのはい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 。カメラがあって、それお前の親指、俺の親指。あ、お前の親指。俺の親指。で、そのカメラうが、ん。すごいテンポ感や。1.4 万負けるんちゃうか、俺、このまま。
最短で。10秒に1回。クレーゾー今3000最短で言うな円負けたっぽい、どうやら。お前は負けたよ、今。どうやら負けたっぽい。俺の親指かお前の親指か、どっちにかけてたかは知らんけど、お前負けたよ、多分。ウィッチサムで負けたな、俺今。ゲーム名。もう一回負けた可能性すらある、これ。さすがやで。さすが本場はちゃうで、これ。テンポ感が違いますから、すごいなやっぱ。うん。感じていって、ちゃんと。そうやな。向こうの空気をな。そうそうそう。なんてほんで、なんて言ったお前。親指が、なんだっけ、親指、だから遠いカメラよ。あ、そうそう。親指が、めっちゃ太い、元塾長がおって、お前誰がわかんねん、お前。俺らが通ってきた塾のお前。おっさんの親指誰がわかんねん、お前。マジで、おっさん、俺の親指2個分くらいの親指ある。おっさん、手クッパぐらいでかかったもんな、なんか。ピーチなら片手で掴めるもんな。片手でいけたもんな、あれ。でかかったね。元気してんのかな、あいつは。お前。広げんなよ、そこ。よう出てきた。お前、親指で引き出し開くんや、あの引き出しが。紐付けられてんねあんな太い親指、あの人しか見たことない。なんか、俺らがマジちっちゃい時に見るお父さんの手みたいな感じやったもんな、多分。でかさで言うと、体感の。でかさで言うと。俺らもでかかったけど、かなりでかく感じたね、あれは。マジで、俺らはすごかったなあの人の5分の1ぐらいの差でしたもう、なんか、じゃんけんした時点で何出しても負けそうやったもんな、あの人には。全部包み込まれるもんな、絶対に。俺のパーがあの人のグーに勝てるとは思われへんかったもん。どつかれて終わり。どつかれて終わる。でトイカメラが何なのよ。トイカメラ。トイカメラあ、そうそうそう。だから親指サイズの、うん。そのトイカメラを持ってまして。うん。それをね、カジノ帰りの居酒屋みたいなところでちょっと落としちゃってなくしちゃったんですよ。おお悲しいな。そこにね、いっぱい今まで撮った写真いろいろ入ってたんやけど。はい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 。もう韓国旅行だけじゃなく。そうそうそう。だけじゃなく、もう今までのいろんな、うわ、悲しいね。多分3年分くらいの写真が。うわ、めっちゃあるやん。そう。全部携帯に入ってるんやけど。えそれをなくしちゃって、もうそれがショックでもう、それに気づいたその日の朝ごはん、韓国のトーストを食べに行ったんやけど、マジで、甘いイチゴの味が美味しかったね。そうやんな。結局一番損したん俺やもん、今だって。変に同情して、お前。なんか一緒に悲しくな1.4倍よりって、なお前。うん。全然お前バックアップ取ってるやん、お前。お前バックアッパーやろ、さては。いや、聞いたことない。お前。パッカーなら聞くよ。お前パッカーやろ、お前。パッカーではないよ。お前ピそう、ーターパッカーやろ、ベネツィアお前行ったらよって。いここまでで9000円負けとそうなんですよそれねあれなんかお前、着実に負けてってちょっと待って。3000円負けでいったら俺 1.4 にたどり着かんねんけど、一生。1.2 の次 1.5 やねんけど。お前どうやって 1.4 にたどり着いたんこのゲームで。いや、それ最終的には、じゃあ、だって、途中で何やったかな ?10 万ウォン。 10万も10万ウォンは日本円で1万円。うん。これ10万ウォン入れて、うん。で3万ウォンが最低掛け金やったのよ。はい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 。もうすると333で1余るやん。はいはいはい。割りその算ですわ。 1をどっかで、4万ウォン掛けしたのよ、俺は。はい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 。そうそうそう。それで、増えたり減ったりで、最終的に、まあ悲しいな。その、一番のルーズのやつがずっとウォンで言ってるのが悲しいな。もうその話よくないお前いいやろトイカメラなくした時ぐらいへこめよ、お前もっと。マジトイカメラなくした日の、マジ朝、あれめっちゃ美味しかったな、覚え方が最低やな、お前でも。美味しかった思い出と紐づいてもうて、お前。まあでも普通に物なくなってるから、それは悲しいよな。写真はまあいやそうちょっとね助かってるにしても。
3年仲良くしてきたカメラやからね。うんでその韓国旅行中に撮ったやつも助かってんの？あ、それはね、ちょっと助かってない。それさすがにな。そスマホでも撮ってたちゃんと。う。スマホでも何枚か撮ってたよ。まあまあ8000円の友達がなおるからな。そいつも撮ってくれてるやろまだ耐え君はえ君はなんか生きてる意味とかお前笑ってんちゃうぞお前。何生きる意味についてちょっと話戻しすぎ。まあでもそっから始まったもんな、韓国。いやそうよ。まあでも普通に思うねんけど、うん。なんか最近俺休みの前からまあそうやねんけど、うん。前はその休みの日ぐうたらという言葉で済んでたのが、もう最近なんか無気力がえぐくて、おうおうおう。で仕事は楽しいまずうん。でもちろん疲れるけど、なんかそんな別にそこで出し切って土日も死んでてみたいな、働きすぎてみたいなさ、だからそういう話もあるやん。土日も何もやる気起きやんくてみたいな。うん。なんかそこまでのやばさはないはずやねんけど仕事で。うん。でもなんか土日別になんか何もやる気出えへんなみたいな。なんか映画とかもちょっとつけてみんねんけど、なんかすぐなんか今しんどいなんかちゃうなみたいな閉じたり、なんか絵描くかってもなんか腰重いし、なんか何も別にやりたくないのよ。そうなんお前そんな感じなん最近。今なんかそうなの。なんでもしかしたら正月で生活リズムが終わって単純に体がだるすぎるのかもしれへん。なんか嘘やん。分からんけど、なんか逆にその仕事は楽しいけど、確かに何のために生きてんねやと言われれば、これ何のために生きてんねやろうなっていうのは。なんで急にそんな悲しい話するの急にいや、なんかね、急に前までなんか、おっきなその未来の自分のなんかこうなりたいみたいな夢とかもなんか、改めて考えるとなんかよくわからんなってなってきて。何怖い怖い怖い。会社の中はあるよ、なんか。うん。もうちょっとこういう仕事したいなとかさ。うん。あるけど、じゃあそのプライベートは何ぞやみたいな。なんかよくわからんくなってんのよな、今。今な、ほんまに今。別に長年思い悩んでるわけではないねんけど、今わからんねここ最近マジで。ん。ここ最近マジで。なんなら今週末。もうじゃあ、昨日とかやん。昨日とかよ。最近すぎる。お前そんな感じなんや。なんかでも、確かに、君が言う通り、今まで君は休みの日というかほぼ休みは、ぐうたらしてたよ。うん。それはな、よく知ってますわ。うん。でもそれ、ぐうたらしてるの羨ましいなと思ってたのは、うん。君はなんかゲームして、うん。で、映画とかアニメを見て、うん。で自分のやりたい絵を描いたり小説を描いたりとか、うん。いろんなことを吸収してきたわけやん。まあ、ぐうたらの中身があったよね、なんか。そう、なんかすごい充実してる人やったん、君は。うん。俺も、なんていうの、自分の、もう一個の活動の方をさ、うん。やりながら頑張っていろんなことしてたはあったけど、うん。うん。君はもうなんか全部やりたいこと全部やってるなと思って、すごい羨ましかったのよ。いや、あの時はまあできてるかどうかは別として、なんかフットワークの軽さはあったんよな、そういう意味では。それがなくなってしまった。いや、なんかね、なんもやる気起きやんのよな。なんでやろう。そういうもんなんかな。社会人の皆さんどうですか？どうですかどうですか聞こえてくるかなこれは。聞こえてるかな返事来来るかどうかやね。これ来週お便り来るかこれもしかして。お便りというその解決、新しい、こっちがお便り出してる側みたいな感じで、新しいシステム導入できてる。あるぞ。これまたさ、生徒工事スタイルじゃないこれ。何か知ってる方いたらじゃあコメント欄に。
とりあえず悩みをね、取って出すっていう。そうそう。とりあえず。こっち側は喋るだけっていう。来週、男泣きの可能性あるね、俺ら。任せて、お便りは俺が書く。いや、じゃあお前やん、もう。書かんでいいよ。なんで一個経由してんの、お前。いや、お前一回書いてくれたから、まあ、俺が書い次て俺かなって。きっしょい話。いやもう来週はお前に解決してもらおうかな、じゃあ。まあ、でも、ちょうど、一昨日よくゲームやってる、まあ今やもう中学生の男の子がおんねんけど、おう相談されたわけよ。学生の時勉強のモチベ。ベ何でしたかみたいな。マジうん勉強サボりにサボってたから大して喋ることないなとは思ってんけど、そうやな。まあその話の中でいやそうやなじゃあね、もうちょいなんそうやなかなんかフォローしろよお前。まあまあそうやなまあ、後でするわ、後でしたる。うん、はいはい後でお願いお願い。その中でなんかその男の子がね、めっちゃいい子なんよその子は。うん。やからこそ意外やってんけど、なんか印象としては。なんか僕はもう本当に働きたくないんですって言ってたの。そうなんや。そで、意外やう。な。なんか、サラリーマンみたいな感じとか、なんか朝電車に揺られて毎朝同じ時間に行って、で、お金をもらったとしても、結局、なんかプライベートの時間とかもなくて、みたいな。うん。なんかお金とかで幸せになって自分のやりたいことをやる自由になるために稼いでるはずやのに結局ずっと定年まで縛られててみたいな、なんかそういうのが嫌なんですって言ってたの。おうでまあなんかよく聞くことではあるやんそういうのって。まあ、せやな。中学生から聞いたことはないけど。もはや今やもうネットがあるからもう入るんじゃない、そういう考えもいっぱい。早すぎる。ツイッターとかでもいっぱい流れてくるやん。せやな。でまあまあなんか聞いたことあることを言うなとは思うやん別に。うん。かといってじゃあまあいやそれは間違ってるよっていうわけでもないやん。まあそう思うんやねっていう君はっていう。せやな。に対してまあその時はその子の手前なんかまあ否定することはなく自分はこうだよみたいなの話したんやけど、うん。なんかその子のその言葉が今の俺になんか響いてまして時差で。中学生になんか何のために生きてるかわからんねみたいな、なんか確かになみたいになってきて、俺もなんかだんだんそっちに寄ってきてんのよ今。中学生に洗脳されてんねん俺今。助けてくれ助けてくれみんな。頼む。頭から離れんねんあの時の中学生の言葉が。みんな画面を2回タップしてこの子を助けてあげて。いやお前 YouTube ショートええねんお前。何高評価もらおうとしてんねん俺の悩み。いや、今いい音源取れるかなと思って。このタイミング高評価もらおうだと思って。と思ってんねんお前。急にお前。絶対ここやろ。テーマは思ったのよ。中学生に感化されて。でなんか逆にその仕事頑張ろうみたいな気持ちが前にあったからこそ、まあ確かに俺の今のモチベって全部仕事に対してやから、これをやっていくと自分の夢が叶った状態がもうなんなら言ったら自分の人生の半分以上は仕事になってるわけやん。もう仕事で頑張りたいとか夢が全部仕事の中で収まってる以上さ、確かに。それに向かっていく道中も叶った結果として現れる世界も全部まあ仕事が重めなわけやんか。うん。まあ確かに、まあ何のために生きてるんですかって言われたら、まあ一番はじゃあなんかその仕事関連の答えになるなって思ったの。でそれが言い悪いとかではないにしても、まあなんかそんな深く考えずに思ってたけど、なんか俺が今思ってることって自分の人生のまあまあをその仕事に捧げようっていう前提の話だったなと思って、なんか悩み始めてるね。まあ、そうやな。まあでも確かに前まで君は、うん。なんていうの、それこそほんまにその中学生と同じように、うん。働くために頑張るんじゃなくて、うん。働いて自分のしたいことするためにっていうのうんうがん
メインやったし、そう言うてたやん。うん。それが今となっては分からんぐらいまで来てるっていうのは、これどうしたらいいんやろうな。なんかいろいろ問題があると思うね。仕事が思ったより楽しかったっていうのもあるし、うん。まあ、逆にその人生のほとんどを仕事で使ってみたいなのが、なんか一律そのなんとなく残念というかダメだみたいなのを、っていう前提もなんかまあちゃうなとは思うわけ。うんうん。やけどまあうっすらあれやなんかそれは悲しいことだみたいな共通認識というか。うん。まあ、ほんまに情熱を注げられるならいいけど、いや、そうそうそ確かにいろんなことを経験するっていう意味では、まあちょっともったいなくはあるよな。う。まあなんかその食い物にされてる感が出たらあかんやろ、自分の人生を。うん。で、まあなんかいろいろあるなーって考え方はあるなーって思いながら自分の考えもはっきりせんくて今、なんかふわふわした状態で何のために生きてんねやろうなーっていうとこにおんねん、俺今。じゃあやっぱり海外や一回。お前インドにならん俺このまま行ったら。海外行こう。ガンジス川や。お前インド行かん俺。お前人生観変わったで、お前次のラジオ始まるんちゃうお前。早い。次の録音いつか知らんけど多分めっちゃ早い。行動力、お前こいつがさ、週末ダラダラしてるわけないやん。この行動力で。ダラダラインドになるってお前このまま行ったら。聞いたことないダラダラインド。そんなやつおらんやろ。インド行ったけど俺ホテルで3日間過ごしてもうたわ。強すぎる聞いたことない。何も変わらず帰ってくれる。いやって思った。まあでもそれで言うとお前はどうなんかを聞きたかったのだから。いやでも、うん。マジでびっくりすることにちょっと俺もその似たようなことを来た来た来た考えててうんこれマジで打ち合わせとかしてないんやけど、うん。マジでちょっと考えてて、うん。最近その、まあ、ちゃんとね、就職をしようとね、うん。まあ、ちょっとずつ頑張ってるわけですよ。はいはいはい。で、最近その、就職に対しての意欲がほんまに頑張らなあかんなっていう風になって、はいはいはい。結構真面目に取り組んでるんですね。うん。うん。まあ、そうすると、そのなんかちょっと頭の片隅にちらつくのが、うん。今、そんなに困ってない別に。まあお前はそのあれやもんな、働いてない状態から就職で働くとかじゃなくて、働いてる一人でやってんのを会社に勤めてっていうのに変わるだけやもんな。そう。だからそんなに言うほど生活に困ってない。うんうん。で、しかも、時間も、どちらかというと融通がかなり効く方で、自分のやりたいこといっぱいできる。うんこの環境を捨ててまで、うん今、就職をするべきなのか。そうすると、そもそもね自分の時間がなくなって、うん対してその生活が良くなるわけでもないのに、うん就職して、うんじゃあ、今回みたいにじゃあ2泊3日韓国行くか、つって、うんパッと行けるような生活を送れるのかうんっていう不安はすごいある。こんな彼を応援したい方は画面を2回タップ。やばい、音源が増えた。これ TikTok 用にしよこれでも間違えて両方流してもうたら取り消しまで行ってまうから気をつけてなお前。う。確か使に。い方には。危ない。いやでも YouTube ショート2回押したら別に消えへんから。 2回押したままでいけんのあれ。そう。もう1回ハートがピョンってなって、いいねのまま。あ、そうなんや。二重で行く感じなんや、どっちかというと。そうなんです。むむ。お前、え危ないね。楽天カードマン出すとこやったよ。楽天カードマンの名前だけは出したらあかんだお前。絶対楽天カードマンだけは出さいくらなんでもその今思い悩んでるからって。いや、ほんまに。それだけはお前楽天カードマン自暴自棄にはなるなだけ。絶対、敵に回したらあかん。敵に回した楽天カードマあれンとストレだけはな、ッチマンは。うん、ストレッチマンだけは怖いからね。次から次へと。うん。やめろ。全部裏で糸を引いてんのはウータンやけどな。ワンワンの元からその放たれたウータンが全部やってるけどな。おい。なんか、噂なんだけどさ、おう。俺らのボス、ウータン、
ウータンさんってマラカスの部分、あれマラカスじゃなくて中にマラカスが入ってるマラカスらしいぜ。お前冗談はやめろよ、お前。気象ウータンさんどういう、あ、ウータンごめんなさい。お疲れ様ですあかんタイミングで。気お疲象れ様です。お疲れ様です。ウータン様。悪の結社。ウータン様と雑魚そう。なんでやねん。ウータン絶対強いぞ、お前。ウータン様についていっときゃ間違いねいや、そうだ、そうだ、間違いえ。ねお前も死にたくなけりゃウータン様の方にいるんだな。まあ、賢いやつだったらこっちに来ると思うけどよ。主人公に壊滅させられるってお前こんなやつら。一瞬で。序盤のモブキャラすぎる。チュートリアルでギリなんとかやなるな。雑魚が。ウータン様できました。雑魚がよ。お前何の話してた？何のために生きてるかわからんっていう話してた。いや、どっから出てくんねん、ウータン。せめてアンパンマンやろ。歌詞がね。よかった、わかった。伝わった。わかりました。アンパンマンのことなら。あ、さすが。うん。食いしん坊。誰がアンパンマンやの？アンパンマンやねん、もうお前。ツッコミ先準備してもうてたから、お前もうちょっとアンパンマンっぽいことやってくれ。あんまり食いしん坊のイメージないし。カバオとかじゃん、お前どっちかというと。いや、だからお前が、だからアンパンマンと仲いいからカバオかなと思って。俺カバオここに来て俺カバオでいじられんの。カバオかなと思って。いや違いますよ。あ、違うんですか？違いますよ。カバオ。もしかしてあなたも私だ。お前だったのか。いやいや、お前が悪いやん、もう。モンスターエンジンに俺らを今変えたのはお前やからな。私だまではもしかしたらなんか強めのやつやったかもしれないもん。もうさ、人の名前出すのやめ。何がお前最初誰の名前も出さへんお前。テーブルクロッサーだのなんだの言ってたけど。絶対無理。固有名詞しか出えへんようなって言うな。人名ばっかり。いや、ウータンに関しては人名かは怪しいけど。確かに。種族何？あれ、妖精なんじゃないの？マラカスの。妖精な。マラカスの妖精なんや、あれ。まあなんかああいうのって困ったらとりあえず妖精にしとけばいいみたいなとこあるもんな。しんど。まあこれな、何がって二人とも悩み解決せえへんっていうな、今。ただおもろいな。ただ脱線する余裕はまだありますんで。全然いけます。全然頑張れますんで、まだ。これもマジでもうほんまに思い詰めてるときはひどいよな、多分な。ショートコント。本当に思い詰めてる奴ら。なんで人生ってこんなんなんないやろな。ガタンゴトン。ガタンゴトン。キキーバタン危ない、立ちくらみした、危ない。危ねえ。すいません、本当に後ろの方、申し訳ない。いやいや、全然いいんですよ。これどうすんねん、おいろいろありますから前。ね。どうすんねん。後ろ今、ぼやっきーおらんかった。今、後ろ、ぼやっきーやったよ。前は出てるのも想像できたって今。いや今どうこれをハッピーエンドに持っていこうかなと思って。俺も、ギリ後ろに倒れたことにして、なんとかハッピーエンドに。まあでもありそうやったよな、なんかそういうのな。まあ、演出としては完璧。演出としてはなんかあるよね。マジ、俺らほぼ細田守る。俺ら、実質スピルバーグやね。その間空きすぎんな、お前。間空きすぎジャんなよ。ンルも何もかも違う。二人ともすごいけど、すごいけど、そんな離れてんねん。実質スピルバーグやったね、今。もうちょっと段階あったやろ、今。スティーブンね。じゃあ、今日はこの辺で。いや、でもやっぱり、まあ、君の悩みとしては、割と、海外じゃないですか。よく言うのは。海外か、やっぱり。まあ、ちなみにこれ、俺今、お前と海外行きたいだけの人な。どこ行きたい？
今お前は韓国を終わったお前。シンガポール。ちょっと遠なったな。いいな、シンガポールでも。シンガポールいいやろ。シンガポールいいラインやねちょうど観光地やし。うん。来週、シンガポールからお届けします。あ、からありがとうございますついに来た生。ありがとうございます。シンガポールのリスナーとともに、おらんやろ。おらんねん。届いてなかったっけ、シンガポールにまだ。届いてないギリ。届いてないか。どこまで届いてんのこれ。今やばい。今マジで最寄り駅言いそうになったから。さすがにちょっとね、ネットリテラシーが。俺を堂々遮と最寄っり駅を宣言して終わるとこやった今。た。危なかった、マジで。あざした。こいつのこれが絶対終わりやもんね。